成田行き電車、まもなく4番線到着です。今度の成田行き電車は本日に限り出発が4番線となります。今度の成田行きの電車は本日に限り4番線からの出発となります。今度の成田線4番線からとなります。まもなく4番線に当駅止まりの列車が参ります。まもなくですから、黄色い線までお下がりください。この列車は10両です。JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございました。